さあ熊本競輪2日目です。今日はですね12レース脇本選手と中川選手の連携ということで、リオオリンピック活躍した2人の連携、しかも2人めちゃくちゃ仲いいんですよね。もうほぼ同地区だと思った方がいいです。他地区連携ですけども、これは同地区連携ということで、もう1球地球からの3、4、5、7、ここは、脇本選手がもう後ろ中川選手が絶対ちぎれないように、普段のロケットスタートというよりは割とじわじわとゆっくりのまくり最後行って、中川選手もついてこれての1球、もしくは9-1、もうこれはですね、もう中川選手を残すぞっていうところでの突っ張り、もう込みのもう先行ですね、前とっての突っ張りなのか、まあ早めに出て先行して最後中川選手がさせるというところで、これどっちもね、相手3、4、5、7、佐々木剛選手のライン後ろの畑選手込みと、あと最近ね8番の鈴木選手が割と調子がいい、まあ割と調子もいいので、その後ろの桐山選手を相手にしてます。まあこれ間違いなく当たるんですよ、当たるんで、まああとはちょっとね3着、それこそ4の桐山選手とかが来てくれれば美味しいんで、まあ鈴木選手も頑張ってほしい。この熊本競輪 G3 ですから、もう地元を連れた脇本はいつもと違うレースをするぞというのをね、ちょっと証明していきたいと思いますんで、これでせいちゃんと2人でゴールインワンツー頼む。脇本頑張れ、せいちゃん頑張れ。さあ5コーナーりました、第12レース発走です。まずは中コース4番の桐山慶太郎、7番の畑聡、そして8番鈴木ルックも動きました。1コーナー7番畑と8番鈴木が並んでいましたが、スタートは7番の畑が取っています。8番の鈴木の後ろには4番の桐山がマーク、南関東勢の連携が出来上がっています。3番の佐々木剛がバック線から3コーナーかけまして先頭まで車を進めそう。これで四国両社が前段並びを作って、前中段が南関東ラインです。2番中島則重には6番の尾崎隆が連携して、こちらは関東ラインです。従いまして勝に続く稲石も気配は上々です。さあ3コーナーから2センターへと向かっていきます。2対2対2対3、細切れ4分線隊列は1列膨張。1番の脇本が後方7番手、さあそれを見たのが後ろ中段2番の中島、中島から動きました。さあ関東ラインが戦いの口火を切りました。それを察知した前で受けた四国勢ですが、3番佐々木はそっと3番手に入りまして、難関両者は5、6番手、4番桐山の動きもあって、ひとまずは1番の脇本7番手でどっしり構える競争が続いています。さあ金が入りました。2番の中島が先行体制にこのまま入るか、1番の脇本裕太がどこにいるか、9番の中川はその踏み出し後輪に集中している。4コーナー待っていよいよ最終周回に入りました。さあ1番の脇本裕太が踏み上げるホームからのまくりです。9番の中川のみ追走、最終1センターから2コーナー前では関東勢がかけて、3番の佐々木剛が先まくりの3番手からの発進ですが、これを力でねじ伏せるスピードの違いを見せるは1番脇本、9番中川、そこに3番車四国勢過ぎたりか直線コース、まずは1番の脇本、中川、1番9番、3着争いは8番7番3番3車横並びでの争いの払い戻し金額をお知らせいたします。枠番連勝、いや取れなかったっす。それは取れないよね。もうだって3と7でいいと思ってましたもんねえ、3と7と思ったよね。そうですよ、いや脇本選手が先行にならなかった、もういつものパターンでも、稲井選手はちょっと離れちゃいましたけど、中川選手はしっかりついてって、あじゃあもう1球で最後佐々木剛選手も出て3-7、もう決まりやん、結局一番人気かって思ったら、あれは7が来なきゃならない。そうですよね、1と9は酒飲みの兄弟分なの。めちゃくちゃ仲いいですもんね、佐々木剛選手がしっかり前走ってて、その後ろ畑選手からがっていうところだったんですけど、まあね1球うわーマジか、まあ、ただやっぱり地元を連れてる脇本選手しっかりと後ろも連れてこれるまくりをしますね。これ明日からのちょっと番組どうなるか分かりませんけど、明日もね一緒になるか、まあ決勝でもし一緒になればこれ本当に中川選手優勝あるんじゃないかと思ってますね。いやーちょっとこれは鈴木選手あっぱれ、ご視聴ありがとうございました。